ミントキューブ。どうしよう。とうとう発売まで1ヶ月になっちゃったよ。おお、味噌缶新メニューの甘恋シロップス。恥じらう心でしたくなる甘神様の恋祭りだ。大変。それじゃ店頭に新メニューとして貼り紙しとかなきゃ。みんな大変だよ。これ見て、これ。なんだ、さよ。スマホを突き出して、話題騒然。今和菓子が美容に効果的。和菓子を食べてお肌がもちもち。は？ものすごく怪しい見出しですね。和菓子食べるとお肌が綺麗になるってこと？そうよ。なんでも毎日食べてると1ヶ月後には目に見えて効果が出てくるんだって。1ヶ月。そのくらい味噌缶で働いている私たちなら簡単だな。リンなんて毎日お兄ちゃんのコンペイトを舐めてるからツルツルだよ。言われてみますと、リンさんのお肌ってお綺麗ですよね。すべすべでずっと触っていたくなります。じゃあリンちゃんがコンペイトーさんなら、私は和三盆を食べることにします。なら私は大福な。もっとおっぱいが嫌好みに気持ちよく柔らかくなりますように。リンはこのままコンペイトーを舐め続けるよ。本当にするのですか？いや、でも美容に効果的とありますが、私たち何か重大なことを見逃している気がします。